皆さん、今回は材料3つと炊飯器でプルトポークもどきバーガーを作ってみました。プルトポークの作り方と調べると、見たことも聞いたこともないようなスパイスを要求されまして、なに本当にわかんない。本当にわかんない。また探偵したのってくらい、本当にわけがわからなかったので、今回は神の粉マジックソルトで代用します。その後は炊飯器にビールを入れて、炊飯ボタンを押して放置すればいいだけでございます。作り方の動画でオーブンが出てきて、なんだよ、もう、またかよってなることもございません。食べた結果ですが、腕突き上げるほど美味しかったです。身内で楽しむ分には、本物を忠実に再現する必要なんてないのよ。こういうのでいいんだよ。こういうので。冗談抜きで今まで食べたハンバーガーの中で一番美味しかったです。皆様もぜひ